続いての子は誰だろう。今ハバタンっていうリクエストがあったから違う、あら、はい、お待たせしました、やちにゃんです。あ、ちょっとすねちゃったからやちにゃん、ダンスかかってる、いい曲流れてるよ。やちにゃんの紹介いってみましょう。あら、今日はまずいい素敵なお召し物ね、クリスマス仕様で来てくれましたやちにゃんの紹介をさせていただきたいと思います。滋賀県彦根市からやってきましたやちにゃんです。やちにゃんは彦根城城主井伊直弼の娘やちよ姫がモデルのお姫様にゃんこです。みんなからやっちって呼ばれてるんだよね。やっち見かけたらやっちってね、これから声かけてあげてください。そしてやちにゃんには彦根市の中心地にあります4番町スクエア商店街の PR 大使として頑張っているようですね。今日も可愛いクリスマスの衣装で来てくれました。私びっくりしたの、このね、見て、お帽子見て、ちょっと後ろ向いてあげてね、猫だからほら2つね、可愛いね。やっち、これは自分で作ったの？あ、そうなの？お手伝いしたのかな？一緒に作った？自分で作った。自分で作ったんだよね。自分で作ったんだよね。そう、自分で作った。やっち女の子だもん、お裁縫上手だもんね。自分で作ったそうですね。可愛いね、お耳の猫ちゃん耳のねクリスマス帽子をかぶってくれてるやっちくんね。やっちはちょっと夢があります。なんと彦根お城大使になることが夢だそうです。彦根お城大使、彦根のお城の大使になりたいのね。なるほど。なんとね、私の手元の情報によると何度か挑戦したんだけど、年齢がちょっととかっていうか猫でしょとか、言われちゃってダメだったということで、いいじゃないね、猫の子ね大使やってたら可愛いじゃないと私は思いますけど、でもね、やっちお姫様なのにかなりの食いしん坊でおてんばさんって聞いてますよ。そんなことないの？しかもね、ダンスが大好きで音楽が流れれば踊っちゃうんでしょ。いや、今流れてるけど、ダンス後で踊るの？いや、後でやっちダンス披露してくれるみたいですよ。楽しみですね。来年の春に向けて何かちょっと計画中だということで、これからやっちのね計画にも皆さん目が離せませんよね。お城大使になるんだったら、でもさ、もうちょっとダンスとかじゃなくておしとやかにねしないとダメだと思うけど、まだまだね、めげずにお城大使に挑戦していくということで、私も応援してる。ももちゃんもね、やっちがお城大使になれるのを応援しておりますので、皆様もね応援してあげてください。で、この後さっき言ってたね、ふわふわ隊によりますダンスもあるということで、皆さんね仲良く活動をしてあげてください。一緒にねダンスも応援してあげてくださいね。よろしくお願いします。やちにゃんでした。どうもありがとうございましたね。すごい可愛いクリスマスのお洋服で来てくれましたね。やちにゃん、彦根お城大使にぜひ皆様も応援してあげてくださいね。